猫の雑学。猫の鼻紋。猫の鼻の模様は実は人間の指紋のように一匹一匹異なっており、個体識別が可能と言われています。爪の構造。猫の爪は中に骨があり、その先端に鋭い尖りがあります。爪を出し入れできるのはこの構造のおかげです。猫の聞き分け能力。猫は1万以上の異なるピッチを聞き分けることができる驚異的な聴覚を持っています。これにより遥か彼方の小動物の動きや音をキャッチできます。